黒崎一護、15歳、高1。とにかく物心ついた頃には当たり前のように幽霊が見えていた。ゆず、カリン、くそー。よう、お前、俺の魂が欲しいんだろ。だったら俺とサシで勝負しろ。来たぞ、貴様は。怪我、貴様の力で叶わんことは全国承知のはず。家族を助けたいか。貴様が死神になれ。貴様がこの残白刀を体の中心に突き立て、そこに私が力を注ぎ込む。刀をよこせ、死神。死神ではない、朽木ルキアだ。俺は黒崎一護だ。うちの連中に手あげた罪を思い知れ。魚すら、俺は絶対にてめえを倒す。鉄が転生。あんたの動きはもう読めたぜ。黒崎一護、15歳、現在死神業代行。とにかくなんでここにいんだよ。ソウルソサエティとかいうとこに帰ったんじゃなかったのか。あそこへ帰れるのは死神だけだ。今の私にその術はない。昨夜私の死神としての力はほとんど貴様に奪われてしまった。おかげで私はこのような義害に頼らざるを得んのだ。これに入って力の回復を待つ。今後私に力が戻るまで死神としての仕事を手伝ってもらう。断る。あんな化け物と戦うな。二度とごめんだ。バカな、昨日は見事にやってみせたではないか。それは身内が襲われてたからだ。赤の他人のためにはとてもじゃねえが戦えねえ。もう読めたぜ。あなたは傷つける相手を間違えたのよ。
あんたの動きはもう読めたぜ。黒崎一護15歳、現在死神業大工。でもなぜ井上の兄貴が俺を。わからぬ。だがこの間貴様を襲ったフォローからして、どうやら姿を見せない強力なフォローが貴様の霊力を食いたがっているようだ。どうすりゃいいんだ。憂いてる暇などないかもしれん。あの女が危ない。フォローが肉親を襲う。本当にお兄ちゃんなの。生前最も愛した者の魂を求めるはずだ。一号、私のサポート。目の前突きしろ。古典ダッシュ。月が天使。あんたの動きはもう読めたぜ。黒崎一。この腕は確かに、この腕は。そうだ、約束。俺は絶対にてめえを倒す。一撃で決める。古典ダッシュ。月が天使。これは任せろ。鍛えてくれた夜市さんに感謝しないとな。黒崎一護15歳、現在死神業だ。あなたは傷つける相手を間違えたのよ。熱が天使。これは任せろ。あんたの動きはもう読めたぜ。黒崎一護15歳、現在死神。お前が一番うまそうだ。なるほどな。その爆弾でチャドを足止めさせて女を襲って喜んでたわけか。クソ野郎だな、てめえは。一撃で決める。これは任せろ。古典ダッシュ。あのインコに入ってるガキの親を殺したな、てめえか。あのガキの母親を殺したのは俺さ。面白かったな。もう虫の息だってのに、それでもガキを守ろうとするんだぜ。ベランダまで追い込んだところで、あのガキ俺の靴紐を掴みやがって。この俺が
あんなヘマで死んじまうなんてありえねえ。俺はあのガキに罰を与えることにした。ならさねえのか。黒崎一護15歳。この腕は確かに俺の右腕の真の姿。黒崎君、月さんは大切な人。そうだ、約束だ。だから俺は負けられない。一撃で決める。コテンダッシュ。熱が転生。これは任せろ。コテンダッシュ。井上降りて行きます。俺が作られてすぐにソウルソサエティはモッドソウルの廃棄命令を出した。つまりそれは作られた次の日には死ぬ日が決まってたってことだ。どうして俺の命が他人に決められちまうのか。どうしてだよ。どうして自分じゃ決められねえんだよ。おやおや、やっと見つけたと思ったらボロボロじゃないっすか。こりゃ用意した道具ほとんど無駄になっちゃったっすね。任せろ。コテンダッシュ。熱が転生。一撃で決める。鍛えてくれた夜市さん、感謝しないとな。潔周平、9番隊副隊長だ。黒崎一護15歳。潔周平、9番隊副隊長だ。常に半歩かわせるようにか。剣を抜いて立つときは常に半歩かわせるように構える。風死に。これは任せろ。ここは9番隊の持ち場だ。おとなしく隊舎に帰る。そうだ、約束だ。だから俺は負けられない。風死に。俺は任せろ。ここは9団体の持ち場だ。おとなしく隊舎に帰る。どうしたの？複雑そうな顔しちゃって。うとく？黒崎一護。どうしたの？複雑そうな顔しちゃって。Oh, my God.
黒崎一護15歳。今更そんな顔してもダメよ。剣を立つときは常に半歩かわせるように構える。波動の矢、逆雷。熱が転生。終わりだ。波動の矢。ヤクライからかいがいのある連中だわ。俺は絶対にてめえを倒す。波動の矢、ヤクライ熱が転生。終わりだ。あんたの動きはもう読めたぜ。どういうことだよ、てめえ。あの時川べりにいたやつだろ。6年前だ。それがどうしてここにいる。6年前、イチゴ、まさか。ああ、俺はあの時こいつを助けようとした。だが気がついた時にはこいつは消えていて。おふくろは、おふくろは。6年前か。そんな昔のことは覚えとらんが。なるほど、これは面白い。グランドフィッシャー、首から生えた疑似餌に人の形を取らせ、50年以上の長きにわたって我々死神を退け続けてきたホロウ。波動の矢、ヤクライ熱が転生。終わりだ。波動の矢、ヤクライ熱が転生。あんたの動きはもう読めたぜ。